さちです。今日は男性に嫌われてしまう女性の NG 行動ということでお話をしていこうと思います。女性って感情の生き物なので、まず、感情が不安定になりやすかったり切れやすかったりっていうことがあると思うんですけども、もともと私もすごく感情的な、女性で、で、彼にね何か嫌なことされたりとか、彼に不満があった時にすごく感情的に彼に物を言ってしまっていたんですよね。こう嫌味で言っちゃったりとか、あとはもう露骨に機嫌が悪くなって、私機嫌悪いよ気づいてよアピールみたいなことしたりとか、でそういう女性って多いと思うんですが、こういうやり方はまず男性に嫌われます。で、どうしてかっていうと、感情的な女性が言ってることってやっぱ男性って真剣に聞きたくないんですよね。だからもうめんどくさいなってなったりとか、なんかもうまた感情的になってるよっていうような嫌なイメージにどうしてもなってしまうんですよね。でやっぱり他人同士なので、男性のその行動に対してなんでそんなことするのってこうイラッとしたり悲しい気持ちになったりとか、そういうことって必ず今後出てくると思うんですが、そういう時にねこう、機嫌が悪くなって、なんか私機嫌悪いんだよアピールをしたりとか、怒鳴ったりだとか、あとはもう嫌味を言ってしまうとか、そういうやり方をするっていうのは全然自分の素直な気持ちを彼に伝えられていないのですごく損なんですよね。なのでそういう伝え方をするのではなくて、相手に対して何か不満があった時っていうのはまず感情を落ち着かせる、まず一息ついてください。それで私は一体彼に何を伝えたいんだろうっていうことをちゃんと考えてほしいんですね。でそれを考えた時に絶対自分の素直な気持ちをたどっていくと、怒りとかその感情の下には彼が好きっていう気持ちが絶対にあるはずなんですよね。で好きだから、例えば彼が時間に遅れてきてムカついたとか、好きだから彼に予定をドタキャンされて悲しかったとか、好きだから彼がデート中にずっとスマホを見ていて寂しかったとか、やっぱそれが素直な気持ちなんですよね。だからもう機嫌が悪くなるとか怒鳴るとか嫌味を言うとかではなくて、もうその素直な気持ちをそのままいい言葉をチョイスして伝えていくっていうのが、やっぱり良好なコミュニケーションを築いていくために必要な方法なんですよね。でやっぱそういう伝え方をした方が彼との関係ももちろんいいものになっていくし、あなたの話を彼がちゃんと聞いてくれるようになるんですよね。でいつもこう感情的になって、なんか変な嫌な言葉でしか伝えられないようになっていくと、何が一番良くないかって、彼があなたの話を聞くのが嫌になっちゃうんですよね。でそういう風になると本当に嫌われていくし、男性といいコミュニケーションって気づいていけなくなってしまうので、そうではなくてまず一息つく、そして自分の素直な気持ちどうやったら伝えられるんだろうってことを考える、この2つですね。この2つを意識して男性とこうコミュニケーションを取っていくようにすると、わあもうこの人めんどくさいとか嫌われることなく、いいコミュニケーションを築いていい関係を築いていける女性になっていくので、ぜひ意識していただきたいなというふうに思います。ということで、今日は以上になります。私の公式 LINE アットにお友達追加をしていただくとですね、個別でご相談もしていただけますし、役立つ婚活情報なども配信しているので、ぜひ、無料なのでお友達追加をしていただければと思います。ということで今日も最後までご覧いただきありがとうございました。